この方ってどうしてこう？やらしくて大雑把で、おまけに押し付けがましくて。そう、あの人のように。お待たせいたしました。
まずはお互い名乗りましょう。私の名前はラクシャ、ガルマン貴族ロズウェル家の娘です。乗っていた船が沈んでしまい、この付近の海岸に流れ着きました。あなたは？その装い、確かロンバルディア号の船員のものと見受けますが。ええ、アドル・クリスティ、冒険家ですって。今さらごまかさないでちょうだい。私はあの事故で危うく命を落としそうになったのです。あなたは関係者として今すぐ事故を説明なさるべきでしょう。それは、アドルと言いましたか。そのようなヨタ話で私が納得すると思いましたか。一体どこまで人をバカにするつもり。あら、あなた、気のせいでしょうか。どことなく似ていますね。それには及びません。あなたのような方に守ってもらうつもりはありませんから。ラクシャ・フォン・ロズウェル、押してまいります。こうなっては厄介な、私が落としてみせます。ここだ。見渡す限り海ですね。せめて近くに人里があればよかったのですが。Thank you.
外の光は、松明を持っていないのです。安心するのは当然でしょう。僕の番だな。参ります。せっ、参ります。何かあります。Yes!
ご覧になりましたか？今のは間違いなく人です。さあ、すぐに追いかけましょう。なさるというのなら容赦いたしません。あの、別に気を落としてなんて。ん？おお、アドル。もしかしてアドルか。驚いたぞ。よくぞ無事で。誰かいないかと探していたのだが、まさか君に会えるとはな。あなたは確か。アドル、こちらの方は？
あれは船長を説得するための方便です。それよりアドル・クリスティン、あなたは一体何者なのですか？剣の腕が立つことは認めましょう。でも冒険家とは何ですか？そんなふざけた肩書きは初めて聞きます。冒険なんてものは所詮は道楽の類ではありませんか？それを最もな役割のように主張する輩を認めるわけにはいきません。良いこと、アドル・クリスティン。私があなたに同行するのは見定めるため。あなたが私の大嫌いな人間に似ているからです。質問は認めません。おまけに私のあのような姿まで。さあグズグズしていないで出発の準備をなさい。
一息つけそうだな。どうされたのですか？なのです。いいかい？ごめんなさい。お助け。ここで出会ったのも縁だと思って、おじさんを助けてくれ。戦うしかないのですか？
てどう猛さなの。これはやはり様で助かった。お二人さん愛してるぜ。何をなさるの。悪かったな、ジョーちゃん。わしなりに感謝の意を伝えたつもりだったんだが。言葉で伝えていただければそれで十分です。なんて品のない人なの。おお、わしの名前はサハド・ノートラス。グリーク地方で漁師をやっている。出稼ぎ先から故郷へ帰るためにロンバルディア号に乗ったのよ。よろしく頼むぜ。落車です。落車フォン・ロズウェル。アドルに落車嬢ちゃんか。それにしても流れ着いた先がよりにもよってセイレントとはな。知っているのですか。おお、グリーク出身ならガキの頃一度はこう叱られたことがあるはずだ。悪さをするやつはセイレントへ島流しにするぞってな。このわしもよく親父に脅されてその度に書面ちびったもんよ。それだけ地元でも恐れられている場所なのですね。このような獣が潜んでいることも知られているのですか。いや、少なくともわしは今日初めて知ったぞ。有名な話だが、セイレン島に近づこうとする船は全て沈んじまう。ここが実際どんな場所かなんてこれまで誰もわからなかったはずだ。たまに上陸したなんていうやつもいたが、どう考えても眉唾もんだったぜ。どうした。そういうわけでは。とにかく調べてみないと。それにしてもついてないぜ。浜辺で拾ったこいつをあの獣の顔に偶然ぶつけちまってな。そうだろう。身を守るために拾ったんだが逆にえらい目に遭っちまった。お？だがこれで一件落着だな。なんだか私
とっと疲れました。奇遇だな。わしもあいつに散々追い回されて疲れちまった。お、おかげでこの通り腹ペコだぜ。そうだ、お前さんたちの拠点ってところへ案内してくれよ。僕の番だな。どうやらこの分だと他にもまだ漂流者がいそうだな。お？あなたは？この付近を調べている時に偶然出会ったのだ。よ、アドル。悪運の強さだけはお互い相変わらずってところか。見ての通りピンピンしてるぜ。このドギ様がそう簡単にくたばってたまるかっての。あの後漂流物に捕まってなんとかここへたどり着いたんだ。まったく毎度のことといえお前さんといると本当に退屈しないぜ。あのな、今回はさすがにヤバかったっての。な、何なのですかこの二人は。
冒険家ということなのだろう。なんだか知らんが楽しそうな兄さんたちだな。アドル、今日はお互いにいろいろあったような。今後のためにも一旦情報交換しておいた方がいいだろう。見ての通り、ドギのおかげで少しだけ拠点も形になってきた。もう日も暮れるし、今日はこのまま休んでいくといい。